今日はですね、はい、まあ、僕が東京に今住んでるんですけど、はい、その住む前に、うん、東京にこあの来ることがあった、いとこがいるんですよ、東京に。ほうほうで、まあ、あるところ、場所とかあんま言わないんですよ。まあ、自分はでも、うん、まあ、蒲田に住んでるんですよ。ああ、蒲田。あ、そうなんです。そうなんです。で、そこのいとこんちに、毎年冬になるとこう遊びに行くっていう行事がありまして、で、冬休みの間はいとこんちで過ごしてるんですけど、まあ、その最中、ちょっとこう、変わったことがあったなっていうお話を、なるほど、ちょっとしたいなと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。このお話は、僕のお父さんの妹、まあ、おばあちゃんの娘ですね。僕のユタのおばあちゃんの娘が、東京の方とご結婚されたんですよ。で、今蒲田に住んでるんですけど、はい、まあ、その、いとこんちに毎年冬こう遊びに行く時に、うん、まあ、じいちゃんとばあちゃんと、その当時はじいちゃんとばあちゃんと僕とで、うん、3人でいつも行って遊んで、まあね、夢の国行ったりとか温泉使ったりとか、ね、そんなことをしながら、冬休みを過ごすっていうのが定番だったんです。でその時も行って、まあ、いとこんちに泊まりつつ、ちょっと冬は今年はもうその年明けまで行っちゃおうかみたいな感じだったんで、あ、いいねみたいな感じでちょっとこう東京にいさせてもらったんですよ。でその時ですね、いとこんちで、まあ、おばさんが、まあ、妊娠されて子供を産んだ後で、うん、そのお子さんがまだちっちゃかったんですよね、うん、まだ2歳とかで男の子で、すごい本当にこう走り回って遊ぶことがちょっとこうギリギリできるかできないかみたいな感じだったんですよ。走ると転ぶぐらいの感じの子だったんです。すごく可愛くて、で僕よく遊んでたんですよ。で、まあ、その子と遊んでると、あの家の中でそのある一箇所 の、 その和室というか個室があるんです。その6畳ぐらいの個室があって、そこにタカタカタカって入ってって、壁見てなんかああみたいなこと言うんですよ。でリアクションしかしないんですね。ああってリアクションして、で、お母さんおばさんが、まあ、連れに行って、ね、ね、何してんのって。でその部屋って、まあ、寝室みたいな感じで寝るとき使うんで基本暗いんですよ。子供ってまあ暗がりに一人で行かないじゃないですか。ない、ね、怖がる。何だろうと思って、ね、うん、子供いるか分かんない、うん、で思ってたら、あ、なんかいるのかなってなんとなく察して、うん、言ってしまえば僕と同じ立場なんで、僕は長男の息子ですけど、うん、はい、でその子は娘の子供なんで同じ孫なんですよ、うん、ばあちゃんがすれば。そうか、そうか、はい、そしたらばあちゃんはそれを遠くの方からこうやって見てるんですよ、うん、その子がこう言ってああっていう、うん、で見てて鼻で笑ってるんですよ、うん、何と思って、僕はその間に座ってたんですけど、はい、その子をパッと見て何かいるのかなと思って見ようとしたら、ばあちゃんが「おいお前幽霊見ようとするなよ」って言われたんですよ、うん、ってなって「うん、え、何?」って言ったら「人のお家で幽霊見ようとするな、こんなのまだお前若いからいらんこと言うよ」って言われたんですよ。え、何何と思ってパッと見てるときに、ばあちゃんに、まあ、バレないようにというか、まあ、言われたんですけど気になりすぎて、うん、パッとこう見たんですよ。そしたらその和室の奥におじいさんみたいなのがその空中で浮いてるみたいな状態でこう正座して座ってたんですよ。正座して空中で浮いてる状態 で、うん、でえっってなって、でもなんか見たことあるぞってなって、うん、そしたらそのいとこんちの、まあ、旦那さん側 の、 そのご先祖というか、その写真があったんで、あ、なるほど、そこで見たことあって、そうかそうか、あ、いると思ったらその子が、あって言うんですよ、うん、で、あ、それ見てるんだって思って僕は納得したんですね、うん、で、この子見えるんだなっていう認識の中で、その年はまあ帰ったんですけど、そこから2年後ぐらいにまた行ったんですよ。で、その時に、この子が遊びたいって言って、うん、もうある程度喋れるし、走り回れるしっていう状態だったんで、遊びたい遊びたいって言うから、お母さんとその遊んどいでっつって遊びに行かしたんですよ、うん、そしたらめちゃくちゃとんでもない顔をして帰ってきて、おばさんが何があったの、うん、おばどうしようみたいな、うん、お母さんどうしようみたいな感じなんですよ。何があったのって言ったら、うちの息子がその公園に行って、うん、で公園で急になんかこう我を忘れたかのようにお母さんに
手握られてるのに行きたい行きたいって言ってその遊具の方に向かって走ろうとするんですって。で何って言って、あ気をつけなさいよって、いつもそこでこう鳩に餌あげたりとか遊ぶのに遊具に走っていくなんてあんまなかったから、しかも遊具で遊んでる子もそんなにいないんですよ。何友達いんのと思ってパッて話したらブワーって走ってって、滑り台のところにバーッと登っていって、滑り台を滑るんだと思って気をつけないよって言ったら滑り台からジャンプしたらしいんですよ。うおーすげえな、危なっていうか、しかも誰かと喋ってる感じで後ろ向いて後ろに向かって、うわ怖っ怖っ、で親からしたらパーってなって、なるよーってなってバーって走るじゃないですか、で下で泣いてるんですよ。うわーって泣いてて、何って言ったらその子が、あお兄ちゃんがって言うから、何って言ってパッてその滑り台の上見たら中学生ぐらいの男の子がハッて笑って立ってたらしいんですよ。怖っ、指さしてで、ってなって、はっ、なんか見ちゃいけないもの見ちゃったと思ったら、いなかったみたいな感じのことがあったんだと、それで、どういうことってなって、もうばあちゃんも、あ、そうねって言ってその子に、あのこうマブヤって言ってその魂を落とすっていう、はい、そこ、なるほど、そこ行ってマブヤ入れといて、お家から近いの、近いよって、じゃあちょっと行っておいでって言って行って、そこでこうマブヤを入れて戻ってきたんですよ、そしたら、そのおばさんが下の子に、あんたなんか変なもん見えるの、言ったら、僕の顔見て、ばあちゃんの顔見て、その子がお母さんに見えないって言ったんですよ。なんか察して、見えちゃダメだったんだ、怒られちゃうって思った。なるほどね、やっぱ子供だから、子供ながらにね、子供ながらになんか見えないって言って、よかったって言ってるおばさんの抱きしめられてる状態でこの肩から出てる、その子はもうなんか嘘ついちゃったみたいな顔してるのを見てる、その後ろから、あなんか俺はばあちゃんが近くにいたからそうだけど、ばあちゃんみたいな人が近くにいない時に見えてる人って親に嘘つかなきゃいけないんだって思ったのが切なかったっていう、そんなお話です。うわ、なんか怖いしね、なんか子供のなんか悲しいね。でもなんかまあ今も大きくなって中学生だ、高校生ぐらいなんですけど、その時になんかお前見えんのみたいな話したら、見えないよって言いながら僕の上見てるんですよ。まあちょっとこれ、まあ、僕の持ってるお話の中でも、はい、まあ、変わり種の部類になるかもしれないですけれども、何でしょう、僕の両親の昔からの友達で伊藤さんという男性がおりまして、はい、もう今、60代後半になるんですね、はい、いやとっても元気な人で、はい、もういつも日に焼けて真っ黒でこう、冗談ばっかり言ってる面白いおじさんなんです、はいはい、僕も子供の頃からこの伊藤さん大好きな人 で、はい、である時僕母親に、はい、いや伊藤さんっていいよね、僕ねやっぱああいう大人に憧れるなって言ったら、はい、え伊藤さんって、うん、ああ見えて昔大変だったのよと、あら、あれこの話あんたにしたことなかったっけ、はい、って言って聞かせてくれたんです、はいはい、舞台となるのが今から30年ほど前、はい、それまでもいろんな仕事してた伊藤さんなんですけど、その当時この方東京で生活してまして、はい、である広告代理店の営業の仕事をしてたと、はいはい、今からね30年前ってたらもうバブル景気でちょうど、そうですね、盛り上がった、はいはいはい、いやその中にあって広告代理店なんて言ったらもう花形家業ですから、90年代の広告代理店、一番いい時ですよね。そうなんです、もうね肩で稼ぎってある、はいはいはい、でも営業の成績も社内でトップでして、はい、で非常に順風満帆な暮らしを送ってた伊藤さんなんですが、はい、その年の夏のある日、はいはい、上司から呼ばれまして、はい、で伊藤君、いや君なんて仕事頑張っててくれてありがたいけど、はい、大丈夫か、うんうん、君ここのとこ休んでないだろう、あそれな、仕事頑張るのも大切だけど、たまに休み取ってリフレッシュするのもいいもんだぞ。なるほど。そう言われて伊藤さん初めて、あ、そういえばそうだ。俺ここのとこまともに休んでないね。うん、で、有給も随分溜まってるし、はい、じゃあ課長すいません。今年ちょっとまとまったお休みいただいてもいいでしょうか。はい、なるほど。あ、ぜひそうしなさいっていう上司です。伊藤さんこの年の夏、久しぶりに一週間の連休を取ったんですよ。なるほど。さあ休みになったところで何しようかなと考えたのは、もともとアウトドアなんか好きな方ですから、なるほど、都会から離れて田舎の方に行ってのんびりしたいな、はい、そういえば俺
昔から伊豆に行ってみたいと思ってたけど、うん、まだ行ったことないんだよ、うん、じゃあこれいい機会で伊豆に行ってみようと、うん、そう思い立って連休初日駅に行きました、はいはい、でこの電車に乗り込んだ時にあれと思ったんです、うん、この伊藤さんが乗った車両伊藤さん以外に乗客3人しかいないんですよ、うん、あれ夏休み時期だからねもっと家族連れ多いかなと思ったけどそっかそっか、でもこんなもんなんだ、うん、あこれラッキーと思いながら、うん、伊藤さん窓側の席に座りました、はい、で電車が東京出発して1時間も経つともう窓の外の景色がどんどんのどかになる、ね、綺麗な感じ、そのうち窓の向こうには見事な田園風景がバーッと広がります、はい、でその田園のさらに向こう土手が一本ずっと続いてる、はい、で伊藤さんもね特にやることもないもんですから、うん、その土手のあたりも並んでますと、うん、そのうちその土手の向こうから、はい、誰か駆け上がってくるんです、うん、で、はいはいはい、土手の上に立ち上がったのが小学生ぐらいの男の子なんです、はいはい、で坊主頭でランニングシャツ着て半ズボン履いてました、はいはい、でその子がこっちに向かってもちろんね声こそ聞こえないんですけど、はいはいはい、あーと手を振って、はい、それが電車の窓からですから一瞬でフッとするんです、うん、そうですよね、この光景見た時に父さん、うん、おそうかと都会離れるだけで、うん子供の様子まで違うんだ、うん、なるほど、うわなんだか俺が生まれ育った頃みたいになってしまう、はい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 、そんなこと思って非常に嬉しかった、はいはいはい、ところが、うん、それからしばらくするとまたその土手の向こうから、うん、誰か駆け上がってくる、はい、で立ち上がったのは、はい、さっきの男の子なんですよ、やっぱりこっちに向かって手を振る、はい、でそれがまたふっと過ぎ去る、はいはい、あれさっきの子だよな、うん、でもおかしいよなこっち電車で走ってんの、そうですよね、ありえないですよね、あの子どうやって追いついてきたの、うん、そう思った途端にゾクッと寒気がする、でもしばらくするとまたやっぱり向こうから誰か駆け上がった、おいちょっと待てよと思った時なんです、伊藤さんの背後からあの子って声がする、ビクッと振り返ると、うん、伊藤さんの背後に全く見ず知らずの70代ぐらいの男性が一人立ってました、はい、でこの方白い解禁シャツに、はい、頭には簡単帽ですかね、この麦わら帽子、はいはいはい、あなたさっきから窓の外を見てますよね、うん、ほら向こうに土手が見えるでしょ、はい、でそのうちねあの土手の向こうから男の子が一人登ってくるんですよ、でその子をこっちに向かって手を振るんで、あなたもよかったら手振ってあげたらどうです？なにそれ。気持ち悪い。気持ち悪い。いさないがよくわかる、うん。気持ち悪いですね。そう言ったら、でもやっぱり男の子登ってきて、こっちに手振ってます。はいはい。ほら、あの子手振ってるでしょ。うん、あなたも振ってあげなさいよ。うん。なんだこの人と思って、いや、僕いいですって言った瞬間に、この70代ぐらいの男性、はい、スッと表情変わる。で、突然伊藤さんの左手ガシッとする。うん、ただこの掴まれた握力もさることながら、はい、その手の冷たさにびっくりしました。それを思わずバッと振り込む、うん、でも伊藤さんちょっと直後に、ね、気まずくなっちゃいまして、また窓の外に視線を向ける、はい、とちょうどこの時乗ってた電車カーブに差し掛かってました。で窓の向こうにはこの先頭車両がこう描いて走ってるのが見えるんです、はいはい、なるほど。でその先頭車両のさらに向こう、はい、トンネルが見える、うん、はい、でそれ見た時に伊藤さん、これ自分でもなぜかわからないですよ、はあ、ダメだ、俺絶対のトンネルに入っちゃダメだと、はいはい、そう思って席ガタンと立ち上がって、うん、この70代ぐらいの男性突き飛ばすようにして通路見てたんですよ、はいはいはい、その時に、あれさっきまで確かにいたはずの自分以外の3人の人、はいはいはい、どこにもいない、あれあの人どこ行ったんだろう、うん、でそう思ってる間も電車どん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 トンネルに近づいて、はいはいはい、でこんなことしても意味がないっていうのは分かってるんですけど、はい、伊藤さん少しでもトンネルに入るのを遅らせたいもんですから、はい、そのまま後ろの車両に走ったんです、はいはいはい、ザーッと走ってって人間の心理で ね逃げたいから、で車両のドアをガラッと開けるんですけど、はい、隣の車両誰も乗ってないです、怖っ怖っ、ただ釣り側だけがブラーン、わー気持ち悪い、ブラーンと揺れてる、はい、なんだこれ、うん、伊藤さんさらに奥の車両ってガラッてやるんですけど、はい、そこもやっぱり誰もいない、はい、
で、ついにそこが最後の車両だそうで、どこにも逃げ場がないんですよ。はい。あ、やばいと思ってるうちも電車どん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 トンネルに入って、そうですよね。この伊藤さんが乗ってる最後の車両も、トンネルの闇の中にふっと包まれた瞬間、はい、伊藤さん、はっと思い出したの。はい。あ、そうだ。俺旅行になんて来てない。うん。俺首つってたんだ。え？そうなんです。実は伊藤さん、会社で営業の成績なんて全く良くなかったんですよ。でも毎日そのことを上司から責められまして、でそれが辛くなってその日部屋帰ってきた後、天井からロープ吊るしてその先端で作った輪っかに自分の首入れて、今まさに足元の椅子ガタンと蹴り倒した直後だったんですよ。途端にありとあらゆる記憶がスッと蘇る。今まさに自分の首やロープぐーっと食い込んでました、はいはいはい、これ自分ではっきり目が充血して、せり出してきてるの分かるんですよ。目がね、こう。ぐーっと。で、うわ、やだ、俺死にたくないと。はい。あのトンネルだけ絶対入りたくない。ああ。で、そう思ったらこれやっぱ火事場のバカ力だったんですよね。ああ。首に食い込んでるロープに指グッと入れて、はいはい、そのまま力任せでギューッと引っ張って。わ、すごい。で、それ一気に頭のてっぺん、まあ、ズボッと抜いたんですよ。はい。本来ならね、これでストンと自分の体下に落ちるんですよ。はい。はい、落ちないんですよ。なんだね。それどころか、首に食い込んでる苦しさ変わらないんですよ、うん、え、これどうなってんだと思いながら伊藤さん千葉下までふっと天井を見上げると、はい、天井からさっきの老人と子供、はい、両方が首ぐーっと締めてる、うわっと思った時にあの男の子が伊藤さんの顔をじーっと見つめて、はい、おーい、思わず意識が途切れそうになった瞬間に玄関からピンコーンとチャイムの音が聞こえた、はい、と同時にこの老人と子供をふっと気を失せて、そのまま伊藤さんに床にドサッと音が沈むと、はいはいはい、でも呼吸もままならない、はい、とにかく死にたくないっていう一心で、あっかって言いながら玄関まで張ってって、ようやくドア開けてみましたら、そこに立ってたのお隣さんなんです、うん、毎朝仕事行くときすれ違っておはようございますと挨拶返すだけの自分と同世代ぐらいのサラリーマン風の男性なんですが、はいはい、その人心配そうに伊藤さん見て、大丈夫ですかと、はい、いや僕ね最近朝あなたとすれ違うときあなたの顔色悪かったんでちょっと心配してたんです、うん、でこんなこと言うとね変に思うかもしれないんですけど、実は僕勘が強くって、でさっき帰ってきたときあなたの部屋の前に良くないものが2体立ってんのを見ちゃったんです。でそれがそのまま部屋入ってたもんですから、はいはい、これ何かあったんじゃないかなと思って気になってきたんですけど、なるほど、あ、やっぱりだ、首吊ろうとしてたんですね、何があったのか知らないんですけど、どうか生きてください、はい、それだけ言ってこの方は部屋帰ってたんですよ。でドアバタンと閉まった直後、はい、伊藤さん涙ボロボロ流れ出したんですよ。もちろんね、自分の命が助かったっていう安堵感もあるんですが、はい、それ以上に、見ず知らずの赤の谷が自分を見ていてくれた。うん、そうですね。それがもう本当に嬉しかったんですよ。あ、なるほど。ただ、それがきっかけで伊藤さん、まあ、踏ん切りがついたと思います、うん。それまで勤めていた会社を辞めて、その後、生まれ故郷の北海道に帰ってから、今まで自分が本当にしてみたかった、ペンションのオーナーの仕事を始めたそうです。うん、そうなんですね。まあ普段ね非常に明るい伊藤さんなんですが、過去にはそんな恐ろしい体験があったんだなと、決してね人間の痛みのイメージだけではわからないことってのがあるもんなんだなというお話なんですね。これも2年ほど前になるんですかね。はい、ある晩、僕普段階段ライブバースリランナイトという、はいはい、階段話をするバーに勤めてるんですけども、そこにフラッと入ってこられた、50代半ばぐらいのサラリーマン風の男性4人ぐらい、その間にね僕ステージで階段したんですけど、はい、正直ね、ぶっちゃけた話、50代以降のサラリーマン男性に階段話するのって、はい、ちょっと難しいんですね。あ、そうなんですか。そうなんです。大抵の場合なんか、僕どんなに頑張るか皆さん、でも反応そうなんですね。反応がね、大人だから、やっぱり。なるほど。で、もっと幽霊よりも怖い体験してたりするから。まさにそうなんです。人生経験そうか。そうなんです。なるほど。で、終わった後にお席伺って、念のためにね、はい、皆さん、階段とか興味ありますって聞いたら、はい、4人中3人の方が、
あ、もちろんです。全然ないです。なんで来たの？いや、僕らね、さっきまで近場で飲んでたんですけど、まあ、帰りに偶然この店見つけて、そういうことになってたんですよ。あ、そういうことなるほど。同じなんですよ。やっぱ、50代になってね、50過ぎてサラリーマンやったら、幽霊より怖いものはないです。そうですよね。いや、そうですよ。そうなんですね。あの、や、僕もね、そういうもんかなと思ってたら、残り一人の方が、俺ちょっと興味あるんだよなって。一人は。ね、で、その一言で周りの方たちも、え、そうだったの、うんうんうん、そういうの興味あったの、うん、おう、いや、興味あるっていうか、俺一回だけそういう体験したことあるんだよな、って言って話し出したんです。で、この男性が今の会社に入社された年なんで、おそらく30年以上前だと思うんですよ。うん、なるほど。で、この方と同期で入社したタミヤさんっていう同い年の男性がいたそうでして、はいはい、で、このタミヤさん、もう非常に魅力的な方なんです。うん、とにかく面白い。うん、もう一日中冗談をバーッと言い続けるんですよ。うん、これが非常に切れ味鋭いと言いますか、ね、職場の中どっかんどっかん受けるんですよ。社交的な面白い方ですね。で、大抵ね、あの、新入社員入ってきて仕事中冗談言ってたら、上司の方もね、あ、そうですよね、ふざけんなよって言われますよね。このタミヤさんの場合は、上司の方たちもどっかんどっかん。すごいな。で、この体験者の男性もね、すぐタミヤさんに惹かれたそうなんですよ。そうですよね。それはそうやな。それ楽しいね。ね、方いたら。ただ、これ自分でもなぜかわからないんですけど、タミヤさんに対して、面白いだけじゃない。はい。何らかの違和感を感じてたわけです。違和感、はい。まあ、でもね、年同じで同期で入社したっていうことは、非常に気があって、うん、はい、仕事帰り二人で飲みに行くことが多かったそうです。うんうん、入社して数ヶ月経った頃、その日仕事帰りにね、二人で居酒屋行って、そこで散々お酒飲んで、じゃあ、そろそろ帰るかって言って、お店を出て二人並んで暗い夜道ずーっと歩いて、あるところまで来た時に、この横歩いてたタミヤさん、はい、あっ！って言って足を止めるんです。はい、ん？どうした？って見ましたら、自分たちが歩いてる歩道の脇、白いガードレールがずーっと続いてまして、はいはい、そのガードレールの足元のところなんですよ。はい、花束が備えてる。もう一目見て、あ、ここで以前事故があって、うん、どなたかが亡くなったんだなって思う。そうですね。うん、と、足を止めたタミヤさん、その花束に向かって、手を合わせる。うん、その姿が衝撃的だった。うん、え、タミヤってこんな一面があったの？ふざけね。ね、そう、普段ちょっと穴を開いてね、面白いところだと思ってる。おちゃらけてるのに。そうなの。うん。まあ、このギャップと言いますかね。うん、何かこの人の生き死にに対して敏感なところがある。うん。その姿見てからさらに強くタミヤさんに惹かれるようになる。はいはい。それから二月ほど経ったある日で、その日も仕事帰りに飲みに行きました。で、お店出た後、やっぱり二人並んで夜道ずっと歩いて。再びこの横歩いてたタミヤさん、あって言って足を止める、うん、はい、でふっと見たら目の前すぐのところ葬儀場がありまして、ほう、入り口に花が出てる、はいはい、一目見て、あ、ね、今日ここでどんな方の葬儀があったんだなって思う、はい、ですね、やっぱり足を止めたタミヤさん、その葬儀場に向かって、あ、やっぱりそうなんだと、うん、このタミヤって面白いだけじゃない、うん、何かこの人間的に深いところがあるんだ、うん、そう思ってね、言葉もかけられずにその後ろ姿ずっと見てるし、うん、はい、そのうちこのタミヤさんの肩ですとか背中が小刻みに震えてる、うん、はい、うわ、こいつ泣いてる、うん、知らない人の葬儀場に向かって手合わせて泣けるっていう、こいつ涙まで流すの、うん、はぁ、タミヤってできた男だなと、うん、そう思ってますと、はい、笑ってるんですか、えっと思って、タミヤって声かけたら、うん、くるっと振り返ったタミヤさん、はい、やっぱりにっこり笑ってるの、はい、お前何やってんの、はい、ああ、これ、いや、俺さ、実は子供の頃から霊感強くって、はい、でな、人が亡くなった事故現場とかこういう葬式会場の前来るとさ、俺必ず手合わせるんだ、はい、そうするとな、まあ、お前こういうのを信じるかどうか分かんないけど、はい、幽霊って本当にいて俺についてくるんだよね、俺が同情してると思うんだろうな、はあ、あいつらバカだから、うわ、人
だな。それ聞いた瞬間に、あ、こいつちょっとおかしいな、はいはい、今まで自分が漠然と感じていた違和感の正体が分かったんですよ、はい、続けてタミヤさん、はい、お前さ、幽霊って見たことある？いや、俺ないけど、うん、見たい？え、見れんの、うん、でも俺っちのアパートすぐそこだから、お前ちょっと寄ってけよって言って、そのままタミヤさんのアパート連れて行かれました、はい、部屋入るなりタミヤさん明かりを常夜灯にして1メートルぐらいの距離で向き合う、はいはい、じゃあ行くぞって言って、まるでパーカーのフードをかぶるような仕草をするんです、はい、その途端彼の首の後ろのあたりから真っ黒な何重にも重なった人間の手、それがドーム状になって顔の前までバサッとかかるんですよ。で、指がぐーっと顔に食い込んでいくんですけど、神谷さん微動だにしないんですよ、なっこれなんだよって言って再び明かりつけるとそれがふっと消える、はいはいはい、マジかよと思ってたら、うん、でな、俺もこれやることによって、まあ、いろんな例がついてくるんだけど、さすがにこれたまりすぎると俺も落としに行かなきゃいけねえと、うん、あ、ちょうどいいや、お前それも見てっかって言って、そのまま二人深夜の住宅街しばらく歩く、はい、でようやくたどり着いた先が2階建ての一軒家なんですけど、ここ、まあ、外観からしてね、おそらく誰も住んでないんだろうなと、空き家なんですよ、空き家、はい、そこ着くなりタミヤさんドアノブつかんとガチャッと引く、はい、鍵かかってないんですよ、はい、で電気も通ってない真っ暗な家の中土足で上がり込んでる、はい、おいタミヤここ誰んちなの、うん、って言うんですけど何も答えない、はい、で仕方ないんで後ついていきましたら、この家のリビングに入っていって、でそこでようやく、いや実はな、この家まだ誰も気づいてないんだけど、ちょっとすごい場所なんだよな、お前こういうの聞いたことない、ほらあのどこだかのトンネルに幽霊が出るとかそういう噂あるだろう、まあ、今でいう心霊スポットのことなんでしょうね、はい、実はこの家もそうなんだよ、うん、っていうのはな、以前この家住んでた家族ってのは4人家族なんだけど、その4人全員この家の中で首くくって死んでるんだよね、でな、はい、その4人の霊がまだこの家の中にいるんだよ、それがいいんだよなって言って、次の瞬間ギョッとしたんですけど、タミヤさんその場でおしっこしだしたんですよ、お前何やってんの、うん、いやつまりな、俺についてるものを落とすには排泄するのが一番なんだ、ただね、正直そんなこと聞かされたってこいつ何言ってんだろうと思ったそうなんですけど、その翌日この一軒家って不審火で全焼してるんです、あ、そうなんですか、つまりタミヤさん自分に取り付いてるものをこの家に落とすことによって、はい、この家に取り付いてる霊とぶつける、存在させる、うん、まあ、ただね、さすがにそれが本当に全焼しちゃったんで、ちょっとこの男性もタミヤさんのと怖くなったそうで、怖いですよね、それがしばらく距離を置いてたんですよ、うん、それでもね、ある時思いついて、タミヤとお前まだこういうことやってんのかって言ったら、うん、やってるよ、お前さそういうことやって大丈夫か、俺詳しくないからよく分かんないけど、そのバチが当たるだとか、うん、そうですよね、たたりだとかそういうことないのかって言ったら、タミヤさんゲラゲラ笑いながら、うん、ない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 、全然ない、だから俺やってんの、うん、そっか、まあ、だったらいいけどさ、いやでもな、もしお前が言ったって、そのお前の周りの人間、うん、家族とかさ、そういう人たち大丈夫なのか、うん、え、家族、家族なら全員死んだよ、このタミヤさんの両親を含め登園に至るまで親族全員亡くなってるそうなんです、でこれ結果から言いますと、その1年後このタミヤさんも亡くなるんです、あ、死んじゃうんですね、冬の寒い晩だったんですが、はい、彼自宅の近所の踏切の前に立ちまして、はい、で遮断機が降りて向こうから電車が近づいてきて、はい、この様子を後ろにいた方は一部始終目撃してるんですが、うん、タミヤさん一人なのに終始誰かと会話をしてるんです、その内容っていうのが、はいはい、はい、そうですよね、はい、それも仕方ないと思ってます、はいはい、あーってつまんぴょんって、うん、なんそれ誰と喋ってんの、結局このタミヤさん自身、はいはい、この妙な行動を繰り返すことによって、はい、
最終的には自分でもどうしようもなくなったんじゃないか、それで向こうの世界に連れて行かれたんじゃないかと、まあ、ただな、これも今となったら確かめようもないけど、あのタミヤって男がなぜこの行動をしてたのか、もしかしてだけどあいつこれをやることによって自分の家族が一人ずつ死んでいく、それを含めて楽しんでたんじゃないかな。だとすれば幽霊ってのも怖かったけど、あのタミヤって男の人間性、それが一番ゾッとしたんだよな。そんな話を聞かせてくれたんです。ありがとうございます。ありがとうございます。楽しみチャンネル、いつからこんな本格的なチャンネル。怖っ。ですね、これは自分が一応こんなんでも一応大学出てまして、大学出てそうなんですよ。そうなの。駒沢大学を出てきて、いや、なんか佐渡大学とかなんかそういうのは関係ないんですよね。学のある大学の佐渡さん、全く学んだこと行かせてないんですけども、はい、ちょっと大学を出てきまして、で、そうは大学卒業がなかなか僕難しくて、卒業旅行に行けなかったんです、ね、なるほど。で、卒業してから芸人始めたんですけど、うん、そのタイミングで、同級生が、よかったら卒業旅行、うん、まあ、軽くちょっと旅行みたいなの行かないかと、なるほどなるほど、計画してくれた友達がいました、はいはい、でもみんな就職しちゃってるんで、そのフリーター当時フリーターだったやつ、うん、でそいつと2人で旅行に行くことありまして、どこ行こうかなってなった時に、その当時そいつと二人でそのチンスポット巡りっていうのが好きでして、例えば無駄にでかい大仏とか、なるほどね、変な変わったスポット、はい、なんか変わったスポットみたいなのが珍百景的な ね、 ね、 あ、 ありますね、まさにそんな感じです。なるほど、まあ、そういうとこ巡るのが好きだから、それでちょっと、愛知県の方行ってみないかということで、で、まあ、何か所か回ったんですけど、はい、その2泊3日ぐらい行って、うん、私は犬山城行って、でその翌日にですね、場所がありまして、もうそこの地域の名前なんですね、はい、でそこ自体が、まあ、宗教テーマパークという、ちょっと聞いたことないパターンのテーマパークなんですけども、はい、確かという、まあ、宗教を開催する、はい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 、作った方の、はい、うん、生まれてから、うん、亡くなるまでの、うん、その人生をコンクリートで作った像で、そのポイントポイントでこう像が置いてあって、そこをこう回って山の頂上まで行って、ゴールになるとそこで、まあ、そのさんが入滅するみたいな、おいうふうにストーリーが、珍しいとこな、そのテーマパークの中をこう回って、ね、まあ、回っていくんですね、ハイキングみたいな、はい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 、でそこの、まあ、コンクリートで作られたそのとかの像が、はい、めちゃくちゃその下手馬的な感じなんですよ、結構素人が作った感じの、はい、結構ひどい感じのやつ、うんうん、でそれをちょっと、まあ、見に行こうかということで、うんうん、で行きまして、でまずそこの入り口着いたんですよ、はい、そしたらそこなんか、まあ、テーマパークってその駐車場だったらこういうゲートありますよね、駐車場のこういう、あるある、車が曲がるバー、バー、バー、このバーが朽ち果ててこう落ちちゃってて、うん、で、うん、ここテーマパークが釣ってくるやってんのかな、まずね、でしかもそのパーキングの入り口の、まあ、普通こうゲートがあったらそこに守衛さんみたいな人がいる、はいはい、スペースがあるんです、はいはい、うん、そこにも人がいなくて、もう勝手に人が入れるような状況になってるんですよ。おー、なるほど、まあ、そもそも入場料がかかんないとこだったんで、まあいいや、入ってしまおう、はいはいはい、で入ってみたら、うん、僕らが人がいなくて、うん、でも本当、まあ、一応その一つ目のコンクリート像があったんです、はいはい、あったんですけど、もう周りも草ぼうぼうだし、うん、荒れまくってて、もうぶっちゃけ道がどうなってるかもちょっとよく分かんないような状態だったんですよ、はいはい、まあでもいやいやって言いながら、うん、みんなでそのカメラでそのコンクリートを撮ってバカ笑いしながら、はいはい、うん、それも40箇所ぐらいあるんですよ、それも、そうだ、結構長いんですよ、わあすごいな、大きいね、いやもうめっちゃくちゃ広いっすよ、そこをこう番号順に一応、まあ、マップみたいなのを事前にネットで調べて持ってたんで、多分こっちだなこっちだなって言いながら写真撮ってたら、もう完全にやってない
お土産売り場みたいなのがありまして、もうトタンでできたボロボロの、でもある意味ちょっとなんかレトロな感じだと思って、でそこにあの僕が降りてって、なんかまあ本当昔のお菓子の看板とかもあったから、それ写真撮ってたんですよ。でその一緒にいた友達は上の方で待ってたんですけど、で俺取り終わって外上がってったら、そいつがお前変な声出すなよ、びっくりしたじゃんって言われて、何変な声、ちょっとお前さんが変なうめき声みたいなの出したのっつって、やめろ怖いからって言われて、いや出してねえよっつって、だってお前さっきうわーみたいなこと言ってなかったんですか、言ってない言ってないっつって、どっかその風になんかどっかのとか乗って流れてたの聞こえたんじゃないのみたいなね、よくあるじゃないですか、遠くの花火の音が聞こえてるみたいな、なんかその空見だったんじゃないって、ああそうかって言いながらこう写真を撮り回ってて、でその最後のそのゴール地点が山の上にあったんですよ、でそこをまあハイキングコースみたいなのがあって、そこを登ってって、そしたらあのなんかまあ完全にその真っ暗なところで、でこっち側、そのこっち側にその林があって、でこっち側にも林があるんですけど、はいはい、左側の方から上がってる時に、なんか話し声がゴニョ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 、林のところから、はいはい、ゴニョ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 って聞こえてきて、なんかこれも多分さっきダチが言ってたなんか声が風に乗ってこっちに流れてきてるんだろうなって、空見でね、はい、で山登ってて、上に上がれば上がるほどその声がどんどんでかくなってくるんですよ。で時間って何時ぐらい、6時ぐらいです、ね、夕方ぐらい、夕方ぐらいで、全然そんな遅い時間じゃないんですよ、でゴニョゴニョどんどん声がでかくなってきて、あでもなんかその音源が多分そうですね、その音源がどんどん大きくなってるだけなんだ、その流れてくる場所からはね、音源が大きくなってるだけで、まあなってないだろうな、まあそれが俺の空耳だろうなと思ったら、横にいた友達が、ゆうきさっきからさ人の話し声すげえ聞こえてくるよなっつって、やっぱお前もそう思ったっつって、こっちから聞こえてきてるじゃん、だなんか町、だか名古屋市内の町のなんかの音が流れ、風に流れてきてる、ちょっと見てみねえかっつって、そこ林かき分けて外見てみたら、向こう全部山なんですよ、絶対そんな町とかじゃないんですよ、でこれちょっとやっぱもう帰ろっか、気持ち悪いからね、まだ聞こえてくるしっつって話し声、男の人たちの話し声まだ聞こえてくるから降りようぜっつって、降りるじゃないですか、でさっきまで登ってって声が大きくなるから、下がっていけば声ちっちゃくなるじゃないですか、下がっていったらまた声がどんどん大きくなってきたんですよ、なんだそれ、で、まあ、これ絶対まずいなと思って、もうダッシュでそのバー逃げて、であのバス停まで行って、すぐバス乗って帰ったんですよ、で帰って僕その日の夜宿に戻って、あの金縛りに遭いまして、全然動けなくなっちゃって、で横にいた、まあ、その相部屋だったんですけど、ダチは何ともなく、でしかもあの僕その旅行終わって家帰ってから、まず母親に「お前どこ行ってきた？」って言われて、でうちあの母方がちょっと霊感が強い家系でして、そうなんですよ、でうちの母ちゃん「お前なんか変なとこ行ってきただろ」っつって、もう見抜かれてんだ、いきなり「なんで？」っつったら「なんか夢で変な夢見たと、お前が変なとこ行ってる夢」っつって、そのままうちの中今入るなっつって言って、仏壇の中からなんか塩みたいなやつ持ってきて、それを俺に背中パンパンパンってやって、とりあえず大事だと思うけど、なんか変なこと起きなきゃいけないなっつって言って、俺家帰ったその日、今度は母親が金縛りになりまして、でどこ行ってきたって言われて、まあ、実は宗教テーマパークってとこ行ってきて、まあ、それで写真撮ってきてなんかバカ笑いしてたんだよねっつったら、二度とスマホ行くな、めちゃくちゃ怒られて、そっかっつって、で俺そっから1週間ぐらい熱すごい出て、風邪でも何でもそのインフルエンザかなとか思ったんですよ、そうでもなく、病院行っても全然その原因不明ですよ、分かんない、分かんないです、原因不明の熱で40度以上上げて、これマジで救急車呼ばなきゃいけないんじゃないかぐらいまで上がったんですけど、1週間ぐらいそれ続いて、で一緒にいた友達いたじゃないですか、でそいつに連絡したんですよ、お前熱どうって言ったら、俺大丈夫だけど何もねえって、なんかお前俺とか金縛りなんなかった、俺何にもねえけどって、
で、お前ちゃったんですよ、俺んちの母ちゃんも金縛りになっちゃうし、なんか変なとこ行ってきたって怒られて、もう散々だからもうあそこ行くのやめようなって言って、で、俺の熱が下がって、ある日、まあ、普通にお笑いライブに行くのに出かけて、地元の駅着いた時かなんかに、そう携帯になって、はい、でその一緒に旅行行った友達から、はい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 、おんのって電話出たら、知らない人なんですよ、声が。そのダチじゃなくて、うん、女の人で。うん。まあ、本名渡辺って言うんですけど、渡辺さんの電話番号っていいっすよねって言われて。うん。あ、はい。あれって、あいつの〇〇君の、うんうん、携帯だと思うんですけど、はい、〇〇の母です。はい。あ、はい。どうしたんですかって。いや、実は、うちの息子が、ちょうどここ、なんか旅行行って帰ってきてから、うん、様子がおかしくて、その精神桜みたいなのを起こして、うん、電車来る時 その線路に、うん、飛び込んじゃったんですって。で、うん、から下が、腰から下はもう動かなくなっちゃって、バラバラになっちゃったから。生きてるんですよ、うん。生きてるんですけど、うんうん、こういうことが起きたんだけど、なんか知らないって言われて、うん、いや、俺ちょっと分かんないですって言って、うん、電話切った、うんうんうん、そっから連絡はちょっと取ってないんですけど、うんうんうん、っていうんですか、20代23か4ぐらいの時の、ちょっと私の体験した怖い話でございました。怖い、だって電話をね、うん、だってその帰ってさ、2人帰った後に、うん、だって結城連絡してんでしょ、まあ、全然何ともないって言ってたんでしょ、うん、そうそう、多分その電話の後かなんかにおかしくなったのかな、おかしくなってって、うん、もうなんか本当頭がおかしくなっちゃって、うん、家でも様子がおかしかったっ、もうなんかね、何なんだろうって、ね、疲れたんでしょう、本当に疲れたのか、うん、なんか、いや、これは怖いですね。私、まあ、こんな感じではありますけど、はい、まあ、普通にアルバイトとかもまあして、普通に日常生活を送ってるわけだから、はいはい、そうですよね、もちろん。これがもう10年以上前の話なんですけど、うん、はい、こうゲームセンターで働いてた時の話をしていただける。ゲーセンの話で、はい、まあ、そのゲームセンターは、まあ、大きい商業ビルの一角、うん、まあ、地下1階に、まあ、あるゲームセンターで、うん、はい、まあ、そのビル自体も10年以上前の段階でもうすでに3、40年経ってるような、古い10年がね、かなり経ってるところであった。だから、まあ、お客さんが歩くところは綺麗なんですけど、こう裏に入るともう日々割れてたりとか、ゴミしたりとか、あるよね、そういうビルだったんです、はい、で、一個変わったことがあって、うん、月に多分1回か2回か、うん、なんかその、角を曲がるところにこう、ポンと盛り塩を持ってるんですよ。うん、毎回じゃなくて、なんか多分なんかの決まった日なんでしょうけど、たまに。ただまあその自分のその働いてるゲームセンターがあるフロアって、まあ飲食店街もある、うん、併設されてたので、なるほど、まあ飲食店の前に置く盛り状ってまあそうね、商売繁盛ってことだね、そういう意味もあるんで、はいはい、まあ、古風 なビルの管理者がわざわざそんなことやるんだって、縁起担いでんのかなみたいな、不思議だな、うん、まあ、自分が、まあ、そのゲームセンターで働いてたんですけど、はい、そのゲームセンターで僕は早番だったんで、うん、まあ、オープンの、まあ、要は回転する仕事をしてたんですよ、うんうん、で、まあ、掃除をしたりとか、はい、まあ、メンテナンスをしたりとか、うん、で一番ちょっと手間取るのが、うん、ちっちゃいゲームセンターだったんで、こう、うん、シャッターを開けて、はい、大きいこうクレーンゲームを引っ張り出して通路のところに壁沿いに入ってるんですよ。そうだな、もうクレーンゲームってもう100キロぐらいあるから、無理でしょ、もう車輪がついてても大人がガーって引っ張らないといけなくて、力仕事だ。で、それを毎朝やるんですけど、ちょうどその通路に出してこう壁にグッと押し付けるんですけど、うん、その壁にちょうど面倒くさい位置に、うん、コンセントがあったんです。ああ、でこのコンセント、まあ、穴が開いてない、もうつるっと、もう、うん、要はもう元々コン
セントだったものを穴を塞いだ。ああ、ふさしてくれたね。さすがにしてやる。ああ、ありますよね。邪魔だなって思って。で、実際店長にもこれグーって引っ張ってこう壁沿いにこう沿わせて移動させるとあれを壊しちゃうから気をつけてねって言われて。なるほど。で、ある時その朝一でパッと来たら、はい、あ、やばい、もう出る時間なのに今起きたっつって。うん、急いで行ってこうバーッとお店開店をしたんですけど、まあ、その日に限って僕一人で、うん、急いでこうガチャガチャの機械をこっちに出して電源オンにして、でそれをグーッてやって、うん、いつもだったらちゃんと丁寧にやるのをグーッて壁沿いにグーッてやっちゃった、うん、そしたらガチャッてこうやってもうそのプラスチックのところをバカンって取れちゃった。うわ、怒られるやつやね。これやっちまったなって思ったら、それと同時にバサバサってなんかカードが出てきたんですよ。その穴からもう名刺くらいのカード、うん、そのカバーからでしょ、コンセントのカバーバカンって外れるところからザラザラって、うん、で当時まあちょうど虫キングとかな、子供向けのカードが流行ったから、はいはい、そういうカードをガサってなんかその隙間から入れていたずらかなと思ったんですけど、でも考えてみたらおかしくて、いつもそこって大人がクーって動かさなきゃ動かせないよ、そう、ね、両方キャッチャーの裏もあると思うぐらいなんで、だから何だろうって一枚パッて拾ったら、マンダラっていうんですかね、なんか宗教画みたいな、はい、もう仏、釈迦の、はいはい、釈迦様の絵が入ってるカードが、うん、まあその落ちただけでも5枚10枚中にもなんかその10枚以上入ってる、全部うわっ気持ち悪いっつって、うん、でも自分もまあその当時まだ二十歳前ぐらいだったんで、うん、その物を壊したっていうのがバレたくないとか、はいはい、そうだね、あって、うん、両面テープでそのプラスチックをこう貼っつけて、もう壊れてないように隠蔽したり、隠蔽したんですよ、バレたよね、古速なやつなので、その日はまあバレずに終わって、まあ、しばらくバレなかったんですよ、うん、その明くる日に、まあ、夜寝てたら金縛りに遭いまして、で自分ってあの本当霊感ないから金縛りとかってほとんどあったことだ、はい、わっ、なんだと思って、まあ、どうにかこう指先を動かそうとかこう試行錯誤してたら、どうにか上体を起こすことができた、はいはいはい、上体を起こそうとしたんですよ、うん、そしたらブワタンってなんか大きな力を感じて倒されて、うん、何回も起き上がるんですよ、バン、もう、うん、腹筋運動のようにこう起きて、うん、倒されて起きたところ、うん、で風かなと思ったら風じゃないんですよ、ね、うん、なんか拳台のなんか毛玉みたいなのが当たってる感触が、なんかバーンって飛んできて、何これ、うわ気持ち悪いっつって、うわなんだっつなって、まあ、気づいたらもう気を失ってるのか、まあ、眠ってしまったのか、うんうんうん、朝になってて、うん、あれ何だったんだろうなと思って、うん、でそのことがあってからたびたび金縛りには合ってたんですけど、まあ、頻度も落ちてって、うんうん、まあ、その毛玉みたいなのも、うん、その日以来出てこなかったんで、すっかり忘れてたんですけど、うんうん、ある時その商業ビルの一角に、はい、なんか石碑みたいなのあんなと思って、おう、ここに何だろう、何だろうと思ったら、うん、ちょうどそれがその建物ができる前にあったのが、うん、動物実験をする施設だったみたいで、その小動物のその遺留品だったんです、ね、うん、あら、なるほど、するとそのあの毛玉ってそのモルモットだったり動物の霊だったんじゃないかな、なるほど、そういうような不思議な体験をしたという、お、なるほど、怖いじゃないですか、そうですね、なんですかね、カードみたいな、カード、うん、そいやお札的なことなんじゃないかなってい う, ていう、明らかに触っちゃいけねえなっていう感じがしたんで、でもよくわからないよね、何か結体として、うん、その、まあ、邪悪なもの、その恨みがあって動物たちを沈めるための何かものだとしたら、うん、1枚でいいはずなんですよ、うん、大量にある、大量にっておかしいですもん、ね、うん、そんだけたくさんの、これが謎残るな、で自分親父電気屋だったんで、うん、その配線とかちょっと分かるんですけど、うん、その穴が気持ち悪いのか、普通って配線があったところの、そのコンセントを塞ぐんだったら、まあ塞ぐっていうの分かるんですよ、そうね、でもこうパカッと中を覗いた時に、うん、そのどっかから続くようなものが感じられない、本当にくぼみなんですよ、そこ、なんじゃこれだろう、何かを入れるための開けたってこと、開けただけっていう、わからない、実験で何かその小動物を使って、もしかしたらなんかまあ
うん、闇があるね、それ。そのね、マンダラみたいな変われたものを入れるためのに作ったスペースだった、うん、だからかっこいいでしょ、封じてますね、うん、そのね、そのためにわざわざそんなことするわけだもんね、うん、だからまあ確かにそのビル自体気持ちが悪いというか、うん、その人がいるところは陽気な感じなんですけど、ゴミ捨て場とかってもう打ちっぱなしとか古いっていうのもあるけど、本当に気持ちも悪い、なんかその陰気な場所だ。で謎のね、塩のあれもね、これも何なんだろうね。ビル管理する人って堀塩をわざわざ染み込まない人。でもそれが別に毎日とかじゃなくて、なんかランダムのタイミングで置かれる。だから多分その周期性がきっとあるはずだ。何かあるんだね。この日に置くとかが置かないといけない。いけないってことでやってるんだこれは。だからもう背広着た3人とかがもうこう一箇所ずつ。いや、うわ、なんなんこれ。え、そのビルまだあるの？そのビルまだあるんですよ。あ、マジで？場所何室？場所はまああんまり言わない方がいいですけど、まあ一応23区の南の方。おえー。なるほどね。蒲田やな。いやいや、わかんないでしょ、それは。蒲田ではないですけど、比較的近いです、ね。これはですね、私の親族の、お話なんですけれども、はいはい、あれ1回目の時の話で、うん、お母さんの家系がすごい霊感が強いみたいな、ね、ちょっと強い方なんですけども、はい、うん、うちの、母親方のおじいさんが、はい、亡くなった時の話なんですが、はいはい、これ僕が小学校3年生の時に、はい、うん、母方のおじいさんが亡くなったんですけれども、はい、うちの母方っていうのが6人兄弟でして、うん、女さん男さんの6人兄弟 で、うん、でさらにもうみんな下にやっぱ子供がいるからいとこもたくさんいるんですね。でじいさんがまあ膵臓がんで亡くなったんですけど、うん、で、まあ、最初普通にお葬式をあげて、うん、で一回あげた後に遺体を、うん、まあ、お家に一回戻すじゃないですか、はいはいはい、で翌日、火葬をするという流れ、はい、なるんですけども、うん、お葬式終わった後にやっぱもうみんなその僕まだ小学生だったんで、うん、まあ、いとことか同年代ぐらいのいとこが多いんで、うん、まあ、すごい楽しかったんですね、うん、まあ、まあ、不謹慎で、ね、まあ、久しぶりに会ったりもするし、はい、ね、まあ、大人はやっぱりしんみりはしてるんですけど、はい、こっちは子供なので、はい、もうわちゃわちゃ遊んでて、うん、でじゃあおじいさんお家に一回帰すからっていうので、うん、まあ、そのお葬式の会場でまあ会食した後に、うん、実家に帰ったんですね、はいはい、で帰っておじいさん遺体を置いて、うん、あの、まあ、こちらにあるような ろうそくのようなものがあって、はいはいはい、そういうのも結構ちゃんと綺麗な祭壇を、その葬式会社の人が用意してくれまして、はい、結構お金もかけてやってるんですね、うん、でおじいさんの家を置いて、はい、あとなんかぼんぼりみたいなのは分かります？分かります、ちょっとあの、はい、気流で、はいはい、くるくる回るようなああいったものも置いたりとかして、うんうん、でじいさんの家っていうのがもともとはおじいさんとおばあさんしか住んでなかったんですけど、もともとその6人の子供がいたもんですから、うん、すごい大きい家なんですよ、うん、なるほど、で2階、まあ、子供たちはみんな2階に寝なさいと、うん、で、まあ、一部の親も2階で、はいはい、で下の階で寝ていいのが、まあ、そのまあ、お別れになるからってので、うちのおばあちゃんと、うん、うちの母ちゃんのお姉さん、長女の、はい、長女の、はいはい、うちのおばあちゃんのお姉さん、うん、はい、この3人が下で寝るという形になって、うん、で他はもうみんな2階の寝室でみんなおのおの寝ましょうっていう話をしてて、で帰ってきて夕飯食べてお風呂入って、うん、さあみんな寝ますよって、もう明日朝早いからねっつって、うん、あの火葬場行くから早いからみんな早く寝なさいってことで、うん、みんな寝たんですけども、うん、多分夜の10時ぐらいに僕目がパッと覚めたんですよ、うん、ちょっとトイレ行きたいなと、うん、でもやっぱおばあちゃん家でかくて、うん、一人トイレ行くの怖いじゃないですかね、怖いね、怖いじゃない、そういう日でもあるからね、じいさんばあさんの家のトイレ怖いんですよ、子供の頃にね、はい、特にそうでしょ、で母ちゃんにねちょっとトイレ行きたいんだって言うんです、うんうん、でも寝てると起きないんですよ、あ、なるほど、で近くのいとことかにもねちょっと起きてよ、はい、誰も起きないんですよ、うん、なんだよと思って、そしたらうちの妹が起きたんです、うん、ああ起きたから、ああちょっと
便所行きたいからさ一緒に来てくんないっつって、うん、私もトイレ行きたかったからじゃあ行こうっつって言って、うん、便所交代で行って、うん、まあ、待っててくれたんでね、うん、で戻ろうかなと思って部屋戻ろうとしたら下の階1階でそう、じいさんが遺体を置いてる安置してる居間があるんですけどなんかすごい騒がしいんですよ、うんうん、うちのそのおばあさんとか、うん、そのうちの母ちゃんのお姉ちゃんとか、うんうん、おばあちゃんのお姉ちゃんとかが、うん、なんかわわわわ騒いでて、うん、あとそうだちょ母ちゃん方の、長男の人も、うん、いらっしゃる母ちゃんの兄貴ですね、はい、一番上の兄貴も下にいて、はい、でなんか騒いでて どうしたのって、うん、降りてったんです、うん、そしたら「いい来なくて行かなくて」っつって言って怖いでこれは嫌だ何か何っつって言ったら「うん、もう見てみる」っつってこれ言ったらおじいちゃんの家があるじゃないですか、はい、家がそのおじいちゃんの写真だったはずなのに、はい、みんなで見てると写真が変わるんですよ。何それ。あのじいちゃんあの海軍だったんですけど、はい、もう兵隊さんだった時の写真に若い時のおじいちゃんに変わって、それまあ俺は知らないんじゃないですか。うん、でそのそれこそだってうちの母ちゃんとか。その一番今長男の人もちょっと分かんないぐらいの頃なんですよ、うん、その戦争中の、ばあちゃんとばあちゃんの姉ちゃんが「あこれ、うん、これそうだよ絶対あの昔の時の、うん、と留蔵っつうんですけど、うん、留蔵さんの若い時の写真だこれ」っつって言って、本当日本軍の大佐の格好で乗って、でそれ見てたらまた変わるんですよ、うん、今度は全然知らない兵隊さんが、なんすかね、私そのなんか来るっていうわけじゃなくて、なんかじわーっと、おー変わった変わった変わったって言ってたら、そのさっき話したそのぼんぼり、はい、の気流で、はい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 、あれがめちゃくちゃすごい速さで、わー、OK、あれ初めて、しかも片っぽだけなんですよ。おー、そうなん、多分もう今じいさんが今帰ってきてるの、絶対に。でそれ見てたら、でそのまたみんな写真で見てるんですよ、うん、でこれ変わっていくんで、俺もう急いで2階行って、うん、ちょお母さんうん、みんな起こして、ね、下すごいことになってるよ、うんね、下行ってほら、うん、写真おじいちゃんの写真がどんどん変わってるよっつって、でも誰も起きないんですよ、うん、なんでそんなそんな疲れてる、うん、めっちゃ眠ってんじゃん、うん、全然起きねえっつって、うん、でまた下戻って、うん、でまだ結局12以上写真が変わって、知らないやつばっかり、知らない人ばっかり、最初はおじいちゃんの、ね、若い子、最初何人かはそのうちのおばあちゃんとかばあちゃんの姉ちゃんとかはこれあの富澤さん の、 だそのいとこの誰だ、知り合いの方が誰だとか血縁関係の血縁の方がね、多分これ迎えに来てるんだよ、そのじいさんを、なるほど、みんなが迎えに来たんだって言って、で、まあ、そのまま夜が明けて、うん、火葬場行くじゃないですか、うん、行く時にその車の中で、うん、母ちゃんとかそのいとことか、うん、結構大きい車で行ったんで、はいはい、昨日すごかったんだよ、うん、おじいちゃんの写真がそのなんか若い兵隊さんの時の写真に変わったりとかですごかったんだけど、俺起こしに行ったらなんで起きなかったのって言ったら、みんな金縛りで動けなかったんですよ、みんな意識あったらしいんですって、あ、そうなんだ、すげえ、で動けなくて、見たかったけど見たかったとか分かってんだけど動けないから下に行けなかったんですって、あんたらがその騒いでね、お前ら二人が下で騒いでるかと思う、ばあさんとかもみんな下で騒いでるのはみんな分かってたらしいんですよ、全員からしばらく全員からしばらく声も出せない状態になってくるぐらいもう動けなくて、でそれで、仮装終わった後に四十九日あるじゃないですか、はいはいはい、でその時に本家に行ってみんなでアルバムを見たんですよ、はい、したらその何人か変わったその写真、はい、分かった人間がまあ3人ぐらいだったんですけど、はい、他分かんなかった人たちがいたんですけど、本家に戻ってまあ、そもそもそのうちの母ちゃん方の、うん家っていうのが徳川家の網元やってた家系でして、でじいさんの方とかの、あじいさんの方も本家がなくて、うん、そういう写真とかそういうのも全部扱ってたんですよ、はいはいはい、でその当時のじいさん の、 その昔の写真とか見てたら、うん、あれっつってこの人この前の写真変わった時に出てきた人なんですよ、これもだこれもだこれもだ、おそしたらみんなその留蔵さんってまあじいさんのちょっと遠い親戚だったりとか お友達だったりとか、その戦争中に亡くなっちゃった、うん、お友達とかがみんな多分
その日迎えに来てたからです。うわすげえなー。あれはあの本当にこれ嘘じゃなくて本当なんですよ。もう目撃者がいっぱいいるんで。いやいやこれすげえわ。すごい話やなー。怖い、まあ、怖くはなかったんですよ。うん、それこそ別にもうそのつい今回まで知ってた爺さんは。爺さんね。爺さんはあれなんですけど。いやこれねもしかしたら分かんないですけどそう家に持って帰ってくるパターンだった場合、はい、そういうねあの里山の家で行った葬式のような形式の場合、うん、もしかしたら写真が勝手にね、うん、変わってしまってるのかもしれないですよね、うん、そうそうなるとねだから普通ねそう誰かがその祭壇を見張ってる役っているじゃないですか、うん、そうだねおもつやだとね、そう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 、ね、でうとうとしてて一人やから気づかないもののお実は実は変わって変わってたりとかねぼんぼりが片方だけグーッと回ってるのってさ誰が回してるんですかねいやてかもう片方が動かないのも何か意味があったりするのかなとか片方だけっていうねよく今あのこういう祭壇とかで結構その電気で動くものだったりとかそういうのもあるじゃないですか、ね、当時まだあのそんなのなかったんですよ、うん、普通にもうすぐに火つけて、うん、でそのケースみたいなのを置いて、うん、でその気流でくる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 回るっていうそれがバーって回ってめちゃくちゃすごいですねブーンって回って飛べそうそんなのいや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 陽気なおじいちゃんハムスター的な感じになっちゃってるそこに分からんすけど